巻き戻しニュース。運命の巻き戻し7巻が発売しました。おお、待っていました。仲間のチャイヌちゃんを救うため奔走するクロノ君、破壊されるリトライアイ、巻き戻しに訪れる最大の危機、難攻不落のミッションでクロノ君がついにバージョンアップ。さらにさらに巻き戻しが集結したアクリルスタンド付きの特装版も発売。ボビコメントはなんと超人気ミュージシャンのイブさんが担当。瞬き厳禁の第7巻は大好評発売中です。こいつらの名は白井とアンコ。気づくのが遅かったか。セラさん、絶体絶命の状況に追い込まれている巻き戻しだ。現在2人はブラフォンという黒電話の怪人と激突中。ここは鍛えられないよね。パニボーン、厄介な相手だったがナイスコンビネーションで徐々に攻略し、痺れて体に力入らねえだろ。くそー、強烈な一撃を与えることに成功。これでブラフォンは初めて膝をついた。よくやったぞアンコ。やべ、アンコは褒められるとリコーダーかき鳴らす癖忘れてただろ。これで任務はクリアかと、そう思っていた。こんなところでくたばってたまるか。俺はクソな人間どもに復讐を果たさねばならんのだ。俺を簡単に裏切った人間どもには何が何でも負けらんねえ。思い出せ、無様に捨てられたあの日のことを。1975年、かつて俺には5人の家族がいた。あなた、今日は何時頃に帰ってくれそう？僕が先に伝うんだ。無理無理、彼氏に電話する約束してんの。こらこら、じゃんけんせ。俺は電話としてこの一家のことが大好きだった。ただ時の流れがそれを許さなかった。今日からうちの電話は留守番機能がつくぞ。すげえ、何その機能。これで生活が便利になるわ。電話機はどんどん進化していった。この古いのはどうするんだい。ばあちゃんの部屋で使えばまだ使えるし。マジ。そして俺は家族の中心から外れた。それからは呼び鈴が鳴る回数も一気に減った。暇だマジ。たまにおばあちゃんが病院に電話するくらいだった。他の電話に負けねえように筋トレじゃ。何が留守電じゃ。それでも俺はいつかまた日の目が浴びる日が来ると思っていた。ただどんなに待っても。おばあちゃん、お小遣いちょうだい。デートかい。やば、遅刻するって連絡しなくちゃ。そこの電話使えば。お、任せろ、いつでも行けるぞ。俺こんなムキムキに鍛え上げてま。いやいいよ、携帯あるし。じゃん。ね、その時衝撃が走った。携帯、なんだそれ、持ち運べる電話。電話はどんどん進化を遂げその姿を変えていることに。そして時は流れ、おばあちゃんが亡くなった。向こうでも元気でな。く、俺の存在理由もこれで。ばあちゃんの部屋片さないとな。書類とか整理しないと。ならないな、電話。完全になくなったってわけだ。この黒電話どうしましょうか。粗大ゴミや不用品回収いたします。おお、ちょうどいい、業者に回収してもらえ。マジ。そして俺は捨てられた。黒電話ですね、宣言になります。はい。何の躊躇もなく俺をゴミにしたんだ。これは俺を簡単に裏切って捨てた人間への復讐ラブソング。ようやくアップが終わったとこだろうが、何買った気になってんだ。復活した。しぶといやつだな。おいおい、なんか威圧感増してねえか。ラウンド2、 Here we go。 って、どこ行く気。追うぞアンコ。はい。二人とも気をつけろ。おそらくこの先は電波がない、強制的に転送することが難しくなる。奴が向かった先にあったのはダム。人間みっけ。ダムの放流を開始します。グッドタイミングじゃん。マジかよ。しかもそこには観光客が。地獄でシリアルしてんね。なんだ。あいつ手当たり次第暴れるようになっちまった。アンコ。はい、痛い。
あれ、人がいねえぞ。残念、もう逃がしたよ。白井たちはダムに先回りして民間人の安全を確保。てめえのことは逃がさねえけど。ふん、ハサミ打ちか。もうおとなしくするんだっぺ。ダムに来たって無駄無駄。めちゃ笑える。もらった。硬くなっちゃうんだから。こんなこともできんのかよ。受話器のコードに覆われた。あぶねえ、反応遅れちまったよ。お前、親父ギャグの天才か。そんなに良かったか。忘れないようにしないと。メモメモ。シラさん、そんなでもなかったですよ。辛辣だな、アンコ。笑わしてもらった俺だ。来るぞ。はい。ハッピーデスデイトゥーユー。お、全然あさっての方向。いや、ブーメランだ。戻ってくるぞ。賢い君ならそう読むと思った。残念、ただ投げただけだ。よーん、白井ブラフだ。俺はブラフが得意なんだ。ブラフォンだけにね。ぐわー。351回目、ここから再びブラフォンの劣化のような猛攻が始まった。去年より YouTuber は思んない。そもそも土俵が違うんだよ。755回目、チーム友達。人に優しく。それでも諦めずひたすら戦い模索した。988回目、そして2人は着実に活路を見出していた。お前のことは大体分かった。もう刀すら必要ねえ。はっ、面白いこと言うな。それもギャグか。いや、大マジだ。む？おい、何考えてるんだ白井。次の刹那、白井が動く。なんてな、ブラフにはブラフでお返しだ。のー、自慢の筋肉で止めれるもんなら止めてみろ。白井が豪快に蹴り抜く。あの開くわ。手が穴開いてるわ。なんじゃこりゃ。その刃はブラフォンを貫いた。ドクター。その時奴の脳裏には黒幕ドクターコンセントが浮かんでいた。よし、これで全部だな。いいんすか、こんなところに放置して。金かかるし、いや、どうせいつか国が処分する。俺はあの後、アコギな回収業者によって富士山の麓に捨てられた。それから何ヶ月も経った頃だった。黒電話か、まだ使えるのに。お前に新しい命と役目を与えてやろう。突如として俺の前に一人の男が現れたんだ。ドクターは天才的な発想と驚異的な技術を持っていた。ついにできた。これは傑作だ。そうだな、名前はブラフォンにしよう。これから俺たちはファミリーだ。ブラフォン、俺と家族。こうして生み出されたのが俺だ。ドクターは俺に新しい命をくれて、そして必要としてくれた。人間はすぐに裏切る。奴らをいつまでもヒエラルキーの頂点にはしておけない。人類の上に立つ存在が必要だ。そう思わないか。そうだな、お前も人間なのに厳しい。この人は人間ながら誰よりも人間を恨んでいた。俺はお前たちリボーンファミリーと共に世界に革命を起こすのさ。だからこそ信用できた。ドクターの野望のため、俺はこんなところでくたばってられんのだ。たとえ両手両足がなくなろうとも、受けた命だけは絶対に果たす。エスケープ。まだ動けんのかよ。消えやがった。あいつももうとっくにボロボロなのに、半端じゃねえ信念だ。ドクターって存在がそれだけ大きいのかな。使う予定じゃなかったんだけど仕方ない。奥義出しちゃおうか。もしもーし。奴は相当弱ってるはずだ。探し出して猛攻をかけるぞ。承知だっぺ。な、こんな時に誰からだ。もしも、二人とも、途中で奴につけていた GPS はあっちで反応してる。行くぞ。 GPS？ そんなのつけてたのか。さすがクロホン、早く行くべ。ああ、こっちだ。逃げられる前に早く。お、あれ？ GPS によるとこの辺なんだが。どこにもいないよ。だいたいその GPS ってやっぱりおかしい。ここは県外なのになぜ位置情報が感知できる。まさか。うやー、なんだ。カムバック。こうきくん、チェックメイト。
まずい。ブラフォンの強烈な一撃が白井を襲う。刀で恩返し。シロさん大丈夫かい。くそ、致命傷は避けたが体に力が入らねえ。どうすれば。その時俺に意識が戻った。どうなってんだこれ。白井。そこに薄ら笑いを貼り付けたブラフォンが現れる。こっけー。まさか洗脳がここまでうまくいくとはな。ブラフォン、まさかクロフォンは。これで邪魔者はいなくなった。さて最終ラウンドを始めようか。ご視聴ありがとうございました。とりあえずリトライしてもう一回見よっと。チャンネル登録とコメントもぜひ。